かい。なんでこっち来てんの？こっち降りるの？緩い方に降りるの？さあ、そこから揺れるよ。引いといてや。取られないように引いといて、左。それ引きすぎ。ちょっと引いて。アップダウンが激しい。ピッチコントロール、ロールがオーバー。